はい、どうも、しょい TV です。ゆずきです。のぞみです。はい、お願いします。お願いします。今回はもう最後です。はい、グローブ紹介を、はい、してもらおうと思います。なんかかっこいいグローブを持ってるみたいなんで、ね、ね、持ってるね。はい、はい、持ってます。大丈夫？あ、大丈夫、大丈夫。はい、はい、じゃあまず、ゆずきさんからお願いしたいんですけど、はい、これは何というメーカーですか？B リンクっていう、そしたら B リンクというメーカーのグローブってことで、はい、B リンクって俺聞いたことないんですけど、はい、どなたが作ってらっしゃるんですか？生島さんという大阪桐蔭だった方なんですけど、はい、ご縁あって使わせていただいてます。マジですか？大阪桐蔭ってことはやっぱ有名なやっぱ選手いっぱいいるじゃないですか、はい、なんかこの同世代でとか、中田翔さんと同い年、はい、あら、はい、一緒にじゃあ野球一緒にやってたって、はいはい、マジですか、はい、すごいですね。どんな特徴がありますか、B リンク？もともと全部2本指、小指2本の2ピース型に初めからなってるグローブで、うん、投げやすさの体のバランスを考えてくれてるグローブらしくて、すごい使いやすい、投げやすい縦型。はい、じゃあこう小指でこうね、はい、小指ってことですね。確かにピッチャーこっちの方がなんか力入るって言いますよね、はい、だからやんないいい球投げるって。グローブの鍵です。本当ですか？で、その中はどんな感じですか？なんかシンプルに。あ、違う、チェンコチェンコチェン。この中ね、汗ばんでますよね。なくって、中ね、これは何閉じって言うんだろうな。あ、じゃあ、スケット、はい、ちょ、おいでおいでおいで。これな、これなんていうの？横閉じダブルだっけ？それは横閉じダブルです。はい、横閉じダブルのグローブ。そうです、はい、ポケットが取ってらっしゃいますね、はい、あと何すか、何かあります？グローブの特徴は。でも普通に順巻きなんすね。あ、ほんと順巻きだ。順巻き、順巻きって分かります？はい、すごいっすね。俺分かんないんだけど。広くないってことよね。そうですね、ね、こういうシンプルな。そうですね、もう縦にオーソドックスに使う方です。結構シンプルなグローブって感じがします。はい、公式用ですもんね。はい、めちゃめちゃいいな。ここはあれですか、自分でシンプルなの。シンプルにしたんですか？はい、マジですか？これってなんかお店とかでオーダーとかできるんですか？はい、販売してるとか。あ、販売はしてて、こういうのを作ってもらって、ピンクも私が初めて作ってもらったんですけど。マジですか？はい、あら、いいっすね。かっこいい、かわいい。え、はい、え、何で笑ってる？かわいいね。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。じゃあ、のぞみちゃんどうですか？はい、はい、これは水野です。水野プロだ。はい、あ、これ良平が前紹介してましたね。そうですね。あ、どうぞ。はい、水野プロの、はい、公式用グローブ、はい、じゃん、素晴らしい。外野手を、これはもう学生時代から使ってるっていう。そうです、学生時代から。高3の春くらいに買ってもらって。高3の春だって何年ぐらい使ってる？高校終わってから使ってないでしょ？って使ってないです。だから本当に高3の最後の夏、春と夏だけ使って。春使ってないから。使ってないから。多分本当に夏のために眠らせてきました。マジで。だから夏はこれ出てました。あ、そうなんだ。はい、まあ、なんかすごいこう学生時代にしてはなんかまだ新しい、新しくはないけど、なんか古びてはないよね。味が出てていいよね。ね、そうです。これオーダーですか？オーダーです。オーダーだってよ。あ、え、多分この閉じが多分オーダーっぽいなと思って。あー、そういうこと。はい、すごいっすね。ここは中は何閉じダブル？それも何横閉じダブルの紐が抜いてあるんですよ。紐抜きね。あ、すごいね。え、分かる？こういうの一応ちょっとは。すごいね。ちょっとだけしか。俺 YouTube 結構やってっけど全然知らないんだけど。全部両平任せ。紐抜いてあるのが多いです。あ、そうなの。外野手用？いや、内野手用とかは多いですけど、うんうん、外野手用であんまり見ないです。あら、どうしたの？抜いちゃって。どうしたんでしょうね。その時の私みたいな。そのオーダーではできるんで。あ、そういうことね。はい、なるほどなるほど。すごいいいグローブです、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあもう一個いきましょうか。これもう終わっちゃうんだけど。そうです、すみません。両平だったらもっとこうね、いろいろ絞り出していいんだよね。10分か11分ぐらい。そう、よく喋ったんだ。で、こっちは。これはもう全然中学の時に使ってたキャッチャーミットです。はいはい、いいですか？グローバルエリートです。グローバルエリートのこの、まあね、この真っ黒ですか、このマークは。マークが、そうなんです。なっちゃったの？なっちゃったんです。もともと真っ黒？いや、なっちゃいました。なんか黄色、黄色っぽい。こんなでもないよね。こ金じゃないけど、うん、パンとか、はい、すごいね。ちっちゃめ。そうなんです。な気がする。公式用？公式用です。マジですか？硬いしかも。すけど取れるんですよ。しっかりしてます。取れるんですよね。はい、取ってましたさっき。硬いけど取れるんですよ。多分紐が緩くないんで、うん、しっかりしてるっていうか。君こっち来たら。喋りなんか。ね。はい。
いいですね。これさっき平止めやったしね。平止めで使いましたね。はい、はい、よかったです。ありがとうございます。何かありますか、紹介するもの。いや、ないです。え、その上着なんですか、それ何ですか。これさっきもらったんですけど。あら、なんてやつですか、メーカーは。アクティブームっていう。あ、アクティブームっていう、はい、これね、有名じゃないですか。有名っすよ、もう僕が有名にしたと言っても過言ではない。過言ではない、本当に。本当にね、アンシャスから始まり、はい、V のジップから始まり、これ始まりね。今バットグローブやってますから、はい、アクティブーム。そうか、すごいよね、はい、これ販売前から連絡来てて、で、俺じゃあちょっと広告等で無理だからって言って、おいチャンネルにのも連絡し繋がせて、はい、ここから YouTube でバーンって、ー今バーンって、プライティー選手です。そうそうそう、でガチガチだ、 初レビュー YouTuber だった確かに。そう、すごい可愛いですよね。はい、はい、といった感じで、まあ僕のグローブ紹介はこんなもんですちょっとあれですけど、でもね、本当いいグローブなんで、はい、いいグローブ、もう B リンク水のプロだったりね、はい、いいグローブを野球女子の皆さんも使ってますんで、はい、ぜひとも興味ありましたら、この B リンク、リンクはどうします、生島さんの、なんかあるんですか。あ、いいですか。はい、あります。あります。 OK です。じゃあ貼っときますんで。で、ゆずきさんの所属の山梨バンディーツガールさんの Twitter、インスタありますんで、そちらもね、載せときますんで、はい、ぜひとも、メンバー募集ということでね、はい、お願いします。はい、お願いします。はい、というわけで本日の動画は以上になります。チャンネル登録、コメント、高評価よろしくお願いします。それではありがとうございました。チャンネル登録、コメント、高評価よろしくお願いします。それでは、ありがとうございました。翔平 TV 2022年版 T シャツ&スウェット販売、購入リンクは動画概要欄にあります。チェックよろしく。チャンネル登録1万人突破、皆さん本当にありがとうございます。2万人、3万人、4万人と頑張っていきますので、これからもよろしくお願いします。チャンネル登録は必須でお願いします。We'll be right back.